では、リサーチオブシステムリーフィーチャーズ、エンベレッドシステムと、ちょっと偉そうなこと書いてますけど、すいません、システムリー勉強中です。皆さんからぜひこういうのあるよとか、指摘とかアドバイスいただければもう、ありがたいなと思ってますので、ぜひ、温かい目で見てください。よろしくお願いします。富士通コンピューターテクノロジーズの高橋明彦と申します。最初に私の紹介。ちょっと声大きいですか、まあ、大丈夫です。ちょっと離れます、はい。2013年に入社して、まあ、最初浅田さんのプロジェクトでリラックスディストリビューションの方のプロジェクトに行って、途中から、まあサポートの方、ちょっと先ほどサポートっていうなんかいろいろ話が出てきてちょっと心が痛かったんですけど、ちょっとまだ私自身はそんなにサポートの方まだ勉強中の身なんですけど、ちょっとずつ入っているような形です。でまあ、サポートの業務がメインなんですけど、まあ、その方からちょっとシステム D の方をちょっと勉強しつつ、まあ、ちょっと資料を作って、その富士通グループ内向けにちょっと資料を作ってたりとかっていうのもしてます。でこちらの絵、簡単なんですけど、リナックス 4.0 出たじゃないですか。その 4.0 リナックスって書いてある T シャツで、昨日壁登ってきたんですけど、でちょっと打測なんですけど、ボルダリングって苦しいと、頑張って出てくるんですよ。それで、まあ、登るとやったんですけど、まあ、会社でも、まあ、頑張と、見守ってもらいながら、このリラックスという名の壁にしがみついているような状態になってます。はい。で、今日の、目次です。最初に背景ですね。で、今回、まあ、その中で、システムにたくさんあって話しきれないんですけど、ウォッチドックと、ログ、まあ、ジャーナル D っていうやつ。の2つについてちょっとピックアップして紹介したいと思います。まず、システム D、 もう皆さんプロということでもうご存知だと思うんですけど、まあ、2010年に登場した新しい言語です。で、簡単ではございますが、真ん中の方に線形として表しています。これは、メジャーなディストリビューションで最初からもうシステム D が採用されているされた、もう立ち上げた段階でもイニットデーモンとして、まあ、システム D が使われています。そういったものをカウントしていくと、まあ、フェドラーですと2011年からですね。で、そこからちょっと経って、まあ、2014年度からドドドとエンタープライズ系の Linux ですと、まあ、入ってきているという状況ですね。で、まあ、で、我々組み込みということなんで、組み込みの方どうなのかなっていうと、まあ、ちょっと私も、まあ、あまりよくは知らないんですけど、まあ、インテルの Linux だったら買ってすぐに、もう起動するともうシステム D が入っている Linux が、まあ、ヨットベースのものが入っているんですけど、それが入っています。あと Beagle Bone Black も、プリインストールで最初から入っているのにシステム D が使われております。なのでこれからどんどん組み込み機器でもシステム D の波が来るのかな、もうすでに来ているのかもしれないですけど、はい。システム D、ご存知の通り、機能がたくさん入ってます。もう いろんな機能がたくさんあります。コンテナ機能ですとか、まあ、シグループ、ウォッチドック、まあ、いろいろあります。で、多分皆さん結構疑問に思うと思うんですけど、システム D の機能と、もともと既存がある機能と、まあ、パッキング、まあ、両方使えると、どっちがいいのっていうのは、やっぱりちょっと、お客さんからもしかしたら聞かれることもあるかもしれないですし、そっちに作業する場合もどっちがいいんだろうなってなると思うんで、まあ、そこをちょっと今回の疑問点としています。で、まあ、今回はその中でウォッチドックとジャーナル D の2つを見てます。あ、はい。まあ、システム D がその組み込みシステムとして使えるのかどうかってことです。はい。で、まず最初にウォッチドックでも、はい。ウォッチドックですと、まあ、最初にウォッチドックのデーモンを使おうかなって思うと、まあ、ウォッチドックっていうパッケージもが一般的に知られていると思うんですけど、まあ、そちらと、まあ、システム D の中に入っているウォッチドックですね、を、比較したのが、この表でございます。この上で挙げているハードウェアウォッチドックっていうのは、まあ、実際に、ハードウェアの中に入っているウォッチドックタイマーですね。それ、要はスランデブウォッチドックとこう叩くようなデーモンの機能、そういったものを、まあ、今回ハードウェアウォッチドックとしてます。で、一方で、まあ、それ以外の機能もいろいろあるんですけど、まあ、
それについて比較します。でまず最初に、ハードウェアの持ち得なんですけど、内数値の変更は、で見ていくと、システム D の場合ですと、もう本体のバイナリーに入ってますんで、まあ、あれって内数イコール0なんですよね。なんで、まあ、ユニットデモンの、その、まあ、内数値を変えるっていうのは、なかなか難しいと思うので、まあ、0は2と。で、ウォッチドックデモンっていうのは、まあ、もちろん、そのままデモンになってますんで、まあ、好きなあたり書いてあります。で、ユーザーランドの機能を見ていくと、まあ、どっちも、デモンの管理、まあ、やり方は違いますけど、ありますと。あと、ウォッチドックのパッケージの方ですと、温度管理ですとか、あと負荷、敷地を決めてその平均取って、それで高かったらリブドッケル、そういった機能が入ってたりします。まあ、システム D にはない機能ですね。で、まあ、システム D のいいところとしては、他のデモンを用意しないでいいっていうところが、まあ、一番のメリットで。でも、まあ、内数値の変更ができないっていうのは、まあ、逆にデメリットじゃないかなと。あと、まあ、ちょっと興味上げてないんですけど、ウォッチドックのパッケージですと、その、まあ、プロセス管理しておかしくなったときに、復旧プログラムみたいなのを指定して動かして、そういったことがちょっとできないよっていうことで、デメリットとしてあげてます。はい。で、ここちょっと日本語なんですけど、まあ、こういうときはウォッチドックデモンで、こういうときはシステム D がいいんじゃないかなっていうことをちょっと簡単にまとめています。ウォッチドックデモンで、まあ、システムが動作しているか確認したいという、要は内数値を一番優先度の高いマイナス20にしてしまえば、まあ、全体のプロセス的に、見ても、その優先度、優先的にプロセスが割り当てられるので、まあ、その、ちゃんとシステムが動いているかっていうことを確認できます。また、優先度を逆に19まで落とすことによって、まあ、優先度が低い状態でウォッチドックデモンが動いているので、まあ、そこまでちゃんと CPU 率を使われているかどうかのが確認できます。あとは、まあ、独自の機能である、独自というか、まあ、システム D の機能にはない、温度や負荷の監視ができると。まあ、こういったことをしたいときですと、ウォッチドックデモンを使うのがいいかなと思います。また、システム D ウォッチドックの場合ですと、まあ、内数値ゼロでいいですと。そういうとき、または、あとは、システム D 特有の、まあ、デモンですとかっていうのは、ユニットっていう単位で管理されてますけど、そういったふうに監視したいっていう場合は、まあ、システム D ウォッチドックがいいと思われます。で、ここから、簡単ではございますが、デモンです。先ほど、村笠さんが軽くおっしゃってましたけど、組み込み機器のリーグルボーンを比べて、すごい大変、ラズベリータイプが違うとおっしゃってましたけど、はい。これは組み込み認定されてるっていうことで、ちょっと、あ、ラズベリーパイじゃなくてよかったな、ちょっと。安いから、そこまで。はい。ちょっと、秋月電子6800円でちょっと前に買ったものなんですけど、はい。に、今回は、弊社の、ヨクトベースの、ヨクト 1.7 ベースの、ディストリビューション、と、あと、カーネル 3.14.28 LTSI です。はい、これは間違いないです。はい。SD カードからブートさせてます。今回こちら使っています。で、ウォッチドックの機能を有効にしたいときは、3点です。システム D に入れてから、この3つを設定すればいいです。まあ、カーネルのコンフィグの設定が2つ、ウォッチドックタイマーを機能を有効化するっていうのと、あとドライバーを、まあ、この場合、BeagleBone Black の方で入っているハードウェアウォッチドックを有効にするオンマップウォッチドックっていうのを有効にします。で、3つ目は、システム D 側の設定で、まあ、設定する必要があります。まあ、最初デフォルトですとコメントアウトさ、シャープでコメントアウトされているので、まあ、それ外してあげればもう30と10人が入っているので、はい、これで使うことができます。で、デモの内容、すごくさっぱりしてるんですけど、まあ、意図的にハングさせるドライバーを用意しました。これが製品に入ってたらもう皆さん真っ青になる、プロセスを、潜入するローカル IRQ ディセーブルっていう観測を読んだ後に無限ループっていう脅威の、はい、ドライバーですね。こちらを、ロードさせてあげるとどうなるかといいますと、まあ、今までシステム D ウォッチドックが一定時間ごとにそのデスラデブルウォッチドックに叩くことによってウォッチドックのタイマーのレジスターをリセットかけてるわけですけど、まあ、こっちにプロセスが持たないのでレジスターが絡まなくてそのうち、まあ、リブートしてしまうと、こういった内容です。
で、今日はちょっと見づらいんですけど、これシステム機で動いております。はい、こちらにあるビーグルフォーグラフですね。そちらに、まあ、シリアルでアクセスしているものがこれです。で、ここにサイトもう少し大きくなる。はい。ちょっとお待ちください。ごめんなさい。そうですよね。ちょっと小さいですよね。素晴らしい。すごい。あの、ちょっと、はい。あの、会社でですと、Windows より別の方もいっぱい使ってるんですけど、この機能たまたま知ってたんで、ちょっと。こういう機能もあります。じゃあ、ちょっとこれでいきますね。ここで、ちょっとごめんなさい。はい。では、ここに、もう先ほど説明した、その、意図的にハングさせるドライバーを、まあ、ここでインストールさせてあげます。まあ、この2つはそのドライバーの中に入れてあるのプリント文が出てるわけです。で、まあ、先ほどのシステム D の設定で、まあ、30秒で、リブートかけるようにっていう設定があるので、約30秒後に、リブートがかかります。はい。はい。こういうふうに言って、また、ダハハと。これだけのデモです。はい。ちょっと失礼します。はい、じゃあすいません。行きます。じゃあちょっと時間もちょっとはい教えていくことなんで次行きます。ログデモンですね。ログデモン多分今までにいっぱい出てます。シスケログ D とかシスログ NG、R シスログ G ボックス、あとシステム D ジャーナル D。まあ、今回はシステム D ジャーナル D と、まあ、最近ですとまあシスログ NG か R シスログの2つがまあメジャーですか、まあ機能的にすごい使われていると思うんですけど、ちょっと R シスログは GPLv3 ということでちょっと今回外してシスログ NG とジャーナル D で比較しております。はい、こちらは今日です。でまあ、ジャーナル D、システム D のログ機能としていいところは、まあ、やっぱりフィルタリング機能が従来に比べて素晴らしいと。まあ、PID だったり、ユニットだったり、あと、優先度だったりっていうのを、まあ、ログ取得するときにも、そういう情報も今度取るようになったので、まあ、それでフィルタリングができるようになりました。で、まあ、ログファイルの種類でいうと、システム D の方ですと、まあ、ジャーナル D ですともうバイナリーになってます。で、まあ、シスログ系従来のものですと皆さんご存知、まあ、バーログメッセージだったりというところで、まあ、テキストで入ってあります。逆にシスログ NG だけしかできない機能としては、まあ、特定の文字列を検索かけてそれが引っかかったときメールで飛ばすような機能ですとか、あとは、まあ、他のマシンにパイプを使ってそれで、まあ、ログデータを飛ばす、そういった機能がシスログ NG だと。まあ、できたりします。で、まあ、他のマシンで見たいときにはあのジャーナル D の場合ですとやっぱりシステム D が入っているものじゃないとジャーナルコントロールっていうコマンドが使えないのでちょっとそういう制約がある。一方シスログ NG ですと、まあ、テキストファイルのみで、はい、であテキストファイルですとどこでも見れる、まあ、シスログこのジャーナルを、まあ、テキストにアウト出して、見るっていうことはできるんですけど、まあ、こういうはい、差があります。で、またここでユースケースです。はい。じゃあ、こういう時にジャーナル D 使うといいっていうのは、まあ、フィルタリング機能、やっぱり PID ですとか、ユニットですとか、優先度、こういったものでフィルタリングして、はい、ログ解析をできるだけ効率化して、こう早く見つけたいという時ですとか、あとはまあ、はい、ログファイルをリアルタイムに、まあ、チェックして、まあ、ログファイルの容量、組み込み機器ですと制約があったりするので、そういう時に、まあ、古いものから消していく。こういった設定もできますので、まあ、そういうことをしたい場合でしたら、システム D ジャーナルというか、いいじゃないかと。逆に、まあ、シスログ NG だけで、の独自の機能の2つを使いたい場合ですと、まあ、そちらがいいじゃないかな。で、ちょっと補足
これなんですけど、まあ、システム D とシステム2自慢にもちろん同時に動かすこと、両方動かすことができます。今回用意している。こちらも、両方動かしてます。あと、ちょっと豆情報。フェドラですとも、フェドラ20から R シスログがリストラになって、もうシステム D ジャーナル D だけ。最初の状態です。そっちしか入ってない。まあ、こういう世の中的にはそういうふうになり始めているのかもしれないです。はい。で、ここで簡単にまたデモです。はい、先ほどウォッチドッグでリブートした Linux にもう一回アクセスします。で、今回ですね、例えば、PID システム D から出しているそのイニットデモだけのログメッセージみたいなって思った時ですと PIDこういうふうに、まあ、その PID 番号1の出力している、はい、ログだけ、出すことができます。で、一方それを頑張って、まあ、従来のシスログで、シスログ NG でやりたいなと思ったとき、まあ、今回ちょっとバーログメッセージから見させていただきます。まあ、やるとしたら、まあ、従来のウェブでシステム D とかってやって、まあ、それに近いものを頑張って出力すると、あ、システム D でも、すいません、この起動の時間出せるんですけど、ちょっとオプションで今回はしょっています。まあ、こういうふうに、この場合ですと、でも PID1 以外のものも出てしまうと、こういうふうに、まあ、ちょっと使い勝手が違う。むしろジャーナル D の方が使い勝手がいいんじゃないかなと。最近思っている次第です。で、はい、ここで、2つちょっと簡単に紹介したわけですけど、まとめです。そもそもシステム D ウォッチドッグっていうのは、従来のウォッチドッグデーモンと違って、まあ、イニットデーモンという役割が、まあ、根底としてあるので、まあ、その各プロセスの監視の考え方が、まあ、元にあって、そこの延長で、まあ、ウォッチドッグの機能がどんどん入ってきたんじゃないかなと思われます。ですので、まあ、ユニットファイルごとに設定ができますと言ったり、あと、ナイスイコールゼロで固定になりますけど、まあ、標準的なプロセスにリソースが割り当たるか、そういうふうに、まあ、見れるっていうのは、まあ、こういう、そのウォッチドッグ、あ、ユニットデーモンとしての、まあ、考え方が固定にあるから、こういう機能になってるんじゃないかなと思います。システム D ジャーナル D です。こちらは、まあ、従来のログデーモンよりも解析しやすいようにというのが考えられていると思います。で、まあ、従来よりも多いログ情報、まあ、ログ情報増えています。PID ユニット、優先度といったものをさらに、取得するようになっていたり、あとバイナリー形式にして検索機能、まあ、フィルタリングがいっぱいついていますので、まあ、高速化したいなと。まあ、その分、ちょっと容量の方で見ると、はい、またちょっと変わってくるのかもしれないんですけど、まあ、こういう考え方があります。はい。で、唐突に3行目、ちょっと皆さん、組み込みシステムでいかがですかっていうことをちょっと入れてます。採用できますかね、どうですかねっていうことで、ただ、今回、弊社のディストリビューションの方でもシステム D 入ってますけど、まあ、今のところシステム D 絡みで、なんか、とてつもないとかそういったお話は今のところは来てないです。はい。はい、ここで、最後に QA に移りたいと思います。ぜひちょっと温かいコメントなどをいただけるといいなと思います。みんな冷たくなってるんですね。壁にしがみついてるんで頑張れとか言ってくれると落ちて。でも今日のやつはシステム D の付随する機能の説明だと思うんだけど、はい、そうですね。組み込みでシステム D を使うときが一番
困ることというかね、はい、使い勝手が強いことでどうだと思うのか、この瞬間まだ少ないね、クミコに説明は、はい、はい、そうですね、まあ、従来の方式とは、まあ、ガラッと変わったじゃないですか。で、まあ、その、どうですかね、ちょっと私も勉強中なんで、そのクミコ考えれば、一つのプロセスで、はい、見られるんだったら、はい、よりが圧迫されないので、はい、それは利点もある。はい、たくさんのプロセスを立ち上げるというのは不利なので、はい、そのプロセスでいくつもの機能があるなと思います、はい、まあ、その中で使わないは全体でできるんだったら、はい、この機能だけは、この機能とこの機能とこの機能は必要でいいますよというのがありなのかな。システム D ってあんまりシステム D なんだけど、複合だと思うんですけど、アフクからいくつか動いちゃう、はいはい、そこは従来のミクロウィンとかあんまり変わらなくて、ただ、シソウィンとは複雑なシェルスクリプトでやってた関係で、うん、あまりなんか、まあ、無理無理の拡張になってたのが、だいぶ、もともとのインタビューというのはそういうものじゃなくて、そうなプロセス、大家分か、一番の古文をどう動かすかっていうもののためのものだから、若干違うよね。でシステム D を結局何のカウンターかというと、シスムユニットで肥大化したシステムを再デザインしましょうというところのシステムなので、イニットプロセスのものを優劣する話ではない。違うよね。イニットプロセスとは別物で。で、イニットプロセスで何か実行させている部分はもう自分の中に取り込んでしまっているので、シスムユニット全体、スクリプト全体をバイナリー化してワンプロセス。うちででかいプロセス中心にあとでプロセスしましたみたいな再生っていうのがね、そんなイメージが強い。ただ、特徴点は、まあ、系列に起動できて起動早いですよとかそういうことだったわけですけど、デメリットはかなり依存度を求めるのでいろんな人に、まあ、極端なこと言うとカーネルユーザーのアクセスっていうのは全部システム D 経由しなさいって言ってるので、そうなってしまう、はい、強いポリシーを持っていて、そこがこうなかなかいい技術でやっている人みたいな。お前さっきの話に触ってて、一番最初はシーケンシャルルートだったね、はい、で、少し進みでパラレルにしたんだけど、そこをみんな頑張ってていろいろチューニングしたわけよ。で、システムでは自動なんだよ、全部行くと。だから何が起こるか分かんない、はい、なので、組み込みの人から見るとどういうことが起こって動かしていくか見えないんだよね。問題が起こったときに自分自身でコントロールできるってことは、じゃあこれ使わなくていいじゃんってことでコントロールできる。もうでもエンタープライズはもう全部自動なのらしくて、うん、コンフィギュレーションやって最適な順番に勝手に封じすぎるんだけど、その自動を最適化したいと考えて人にとっては見やすいだから、システム D の設定解除ではなんですけど、起動の数の書き方、起動の条件は誰がいることっていうのを書いておくと、うん、そのうちそれが満たされた時に起動されるっていうね。あ、結構リソースを取ってしまうんですよ、自動なんですけど。ガリガリにチューニングするには、うん、以前のやり方の方がやりやすいと思うんですけど、ただ例えばシム値が多くてちょっとずつ要件が違って、 それごとにいちいち設定書いてらんねえよみたいな時には自動でそういうのが解決されるっていうのはだいぶ楽ちんにはなるかな。全自動の使いでね、そういったというもので、あとはそのシスミニットみたいに、そのシスミニットで全てのサービスを起動するのに対してシステムっていうのがあるんですけど、アンドロイドみたいにイントはちょっとだけで、その後はフレームワークのブートシーケンスで走りますみたいなシステムには、まあ、合わないんですね。そういう作り方をした組み込みシステムの時にはシステムに置き換えて非常にしんどい。基本は全部のサービスを、スクリプトベースで起動しましたっていう人にとっては非常に楽になるのかな。だから賛否両論なんですね。だからいいっていう人もいいっていうし、やってる人はやってるし、これほど今日の HDMX のプラスが3回数もうこれ多分ね、流れ的にはね、はい、行くよ、これ必要ないですよ。あ、組み込みもそっちに、はい、けど必要しない人もいる。難しいところですよね。例えば、Linux にシステムに入れてもらったりとか、僕ら外しちゃ
ってて、やっぱり自分たちの中心者が早いなって、もう目に見えてるんで、外しちゃってるんですよ。だから AGL はなんかやるみたいな。逆にシステム D しますけど、使いたくなければ合わせばいいんじゃないかっていう感じ、うん、結局、AGL の場合は、誰がどんな風に使うかわからないし、だから汎用性は高めとかないといけないし、あとオープンソースの国も全部組み立てますから、ユニットをカリカリにチューニングして、商品要求に出すことですが、全部オープンソースだけで解決してない、うん。そのカリカリにチューニングしたユニットをオープンソースしてもらっても誰も嬉しくないし、それが唯一の答えではない。選択する余地を入れといて選択をするのがその、うん、でシステム B がそこが嫌なところで、システム B はそのシステム他の人を全部取り込んで自分の色に染めちゃうっていうポリシーが選択の余地をどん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 なくしてくれちゃうんです。なのでどうやって、まあ、それは僕の質は 95% ぐらいの人にとってはいいんですね。でどうやってそのシステム D を外す手段を用意しておくかっていうマニア向けと、そんな感じの選手向けって大丈夫ですけど、ね、ユニットカリカリチューニングできる人ってやっぱり限られた技術者、それが設計できるのって非常になってきてるので、ね、何も考えずにオープンシステムっていうのはやっぱり必要なのかな、うん、ただシステム的に嫌なところはやっぱり全部システム的に染めてしまう、うん、そういうよねっていう。結局、イントのバイナリーの中で全部削ってしまうみたいなおまけだから、そんなにたくさん書くないなと思ってシンプルに書いてる。アンドロイドのイントなんて複雑なことなんて書けない。やっぱりそういうイントにしちゃっても。それは俺たちの使えっていう G 社の考え。複雑な依存関係が発生するようなルートというのは、フレームワークの上に入ってたんで、そこはユニットの仕事じゃないでしょっていうことだけで。でも、X ユニットでなんか宣言依存関係を持って動くじゃないですか。あんな誰がメンテナンスするんだっていうことは分かんない。はい、そのところですかね。勉強になります。また来てください。ありがとうございます。こうやっていろんなこと言われて成長するんです。皆さんも最初どうでした？成長、はい、いや言われてじゃなくてさ、後ろからさ、はい、先輩の後ろをずっと覗いてさ、打ったコマンドをさ書き留めてさ、で自分でさ、これはこうだって最後に先輩に一言言ってもらうけど先輩じゃないから。どうもありがとうございました。